トヨタラブ4に乗って感じた小さな長所短所を一つ目。バックモニターの赤いラインに合わせて後ろを寄せて、テールゲートを開けたらどうなるのか試してみました。今赤い線ギリギリまで後ろ寄せてみました。これでハッチが開くかどうか試していきます。さあ今開くかどうか試してもらっています。危なかったらねすぐ手で止まれる。うおー今ギリギリ避けました。開くかどうか試してもらっています。危なかったらねすぐ手で止まれる。うおーすいません、ちょっと今度閉めてみてもらえますか。どのくらいクリアランスがあるか。これぐらいです。やっぱりあれですね、拳1個分ぐらいカメラの線信用していいということになりますね。ありがとうございました。試乗時に感じた小さな長所短所、いわゆる小ネタです。今回はラブ4のガソリンモデル、グレードはアドベンチャーの 4WD、 お値段は371万円。なかなか高価ですが、シートベンチレーションがついていたり、凝った 4WD システムからは逆に割安さも感じられます。乗っても静粛性が好印象でした。じゃあ細かな部分はどうなのよ、使い勝手ではどう感じたということで、小さな長所短所、良いも悪いもミックスしての12箇所、純不動で始めていきます。それでは戻って小ネタ2つ目、ドアロックの音に関して。すいません、今回はちょっと厳しい部分を先に出していきます。じゃあすいません、このラブ4のわずかな弱点、自分が感じたね、本当にいいところばっかりなので、わずかなのでこの動画の中でちょっと述べていきます。じゃあ一つ、ドアロックとロック解除の音がちょっとね耳につく音です。そうね、ちょっとやってみますね。まずドアロックからかな。解除します。ロックします。解除します。どうでしょうかね。ちょっとこのカチーンって音が結構響きます。で、オートロックなんでね、これが D にした瞬間にロックがかかる。N か。これが D にした瞬間にロックがかかる。N か。で P にするとロック解除するんですけれども、この度にねちょっとカチンカチンって言って、シフトセレクターがカチンって言ってるようなね、ちょっと嫌な響きにもちょっと重なってきて、ってとこがね一つあります。後方です。次はリアシートに関して。リアシートでは長所も短所も感じましたので続けていきます。まずは長所的な部分から。どこ触っても柔らかいです。すごくね柔らかい。で、サイドサポートも立っていないですし、柔らかいですし、この辺いい。で、センターの方も柔らかくて、座面の長さがあって、この辺もね。で、ここがしっかり張り出していてくれるトヨタ車のいいところ、そのままに、この辺が柔らかいんですね。柔らかくて、座ると、ここがね、しっかり進み込みます。あとね、これ。ヘッドレストを伸ばさなくても座れる作りというのが自分すごくいいなと思います。自分身長172センチでして、このヘッドレスト伸ばさなくても全然このシートバッグに体収まりますから、わかるかな。伸ばさなくても違和感なく座れます。で、頭で言ったらちょっと不安を感じるぐらい、この尾てい骨じゃなくて、これなんて言いましたっけこのなんとか骨より下にちょっとヘッドレストが来るので、不安になったらちょっとね伸ばしてもいいかなと、そのくらいです。シートの模様とかパンチング加工とかでごつく見えますけれども、座れば全然ごつくなくて、もうあっちもこっちも柔らかいっていうぐらい、特別感は希薄ですが、その分多くの方が快適に感じられると思います。そしたら短所的な部分いきますね。じゃあすいません、もう一点はねちょっとねクリティカル、これ思うのは自分だけじゃないと思うんですよね。それはこのドアグリップ、よくここをドアハンドルと言って、ここドアグリップなんて言いますので、そういった言い方をしますと、この握る部分のこの部分、あんまり言いたくないんでねちょっとくどくなっちゃうね。要するにここを握って締めるのがちょっとね重いです。っていうのもテコの原理的にここをね引く方が
軽くなりますよね。そういうものです。やっぱりこの重いドアの前の方を持って引くので、ちょっと重く感じると。これ、お前が力ないだけだろって話にもなってきますけれども、じゃあ、俺より力のない人は車乗らないのかって言ったら、そんなことはないですよね。ってこともあるので、この位置がね、もう少し下がるとか、この辺にも穴開けといてくれたらなお良かったのになっていうところが数少ない弱点かなと思いました。ちなみにね、降りるときはここを押せば開くので、そう、別に問題ないです。乗って閉めるときだけですね。続きましては RAV4 の小さな長所短所5つ目、ボディ見切りと車両間隔の取りやすさについて。 RAV4 ね、ここがすごくいいのでじっくりいきます。車の大きさを感じさせずにめちゃくちゃ走りやすい。具体的には前を寄せるのが簡単で、左前の間隔も分かりやすい。さらにドアミラーは高さ方向に大きくて広く映してくれます。じゃあちょっとね、外から見て分かりやすいところ、この RAV4 はこの辺ね、すごく張り出しています。ボンと来てボンと来てで、もうほんとね、直角のようにこの辺反り立っています。でこの辺は絞られていて、でここはしっかりね、前の方まで見えて運転しやすい。ボディの左側の間隔が取りやすいって、それは何がいいかっていうと、もうメリット豊富です。例えば直進走っているときは、車線内での自車位置がつかめるかつかめないか、ここに関わっていきます。他車線道路の中央レーンを走るとき、そこで緊張する車、だいたい車両間隔の取りにくい車です。また、左コーナーや駐車場でスペースを無駄なく使えます。遠くからハンドル操作して狙った位置に持っていける。恐る恐る寄せるのって嫌ですしね。あと、気持ちよくコーナーなんかは走れます。で、まだあります。シートポジションを下げて深く座っても走れる。これによって線が遠くになって直進が上手に走れたり、流れの速い近くの路面が視界に入ってこないので速度感が低くなります。車の違いなんてどうでもいいわっていう方にこそ、この見切りと車両間隔は比較をお勧めしたい部分です。もう本当、これだけでね、車運転好きになるか嫌いになるかの境目でもありますから、本当、ここだけでもいいよねって思うところです。それで、RAV4 の何が良いかって考えてみると、ボンネットの先端が高くて前の方まで見えるっていうだけではなくて、ボンネットが長いので、左先端が前の方まで見える。そうすると、ドライバーは正面を向いていても、左側の感覚が視覚的に感じられます。ちょっとね、ここ大事なのでもう一回。ボンネットが長くて、左側の前の方が盛り上がっている。これによって、正面を向いていても、左側の先端の方が視覚的に感じられます。次行きます。次はシートベンチレーションについて。これはシートクーラー的な機能で、シート表地から空気を吸い込んで循環させてくれます。RAV4 ではグレード G369 万円以上で標準装備、大きな特徴だと思います。というのも国産車ですとまた上級モデルに限られる装備で、安くてとなると思いつくのはプリウスの390万円とか、マツダ6や CX5 の400万円くらいといったあたり。海外ではコンパクトカーでも採用されるみたいですから、RAV4 ってワールドワイドだよねって、そんなイメージが強まります。そしてこのシートベンチレーション使っての感想。今回自分ね、ディーラー以外の静かな場所での使用は初めてでした。そして感じたのは、背中に汗かかなくていいねと。これはもう当然ですよね。でもう少し思ったのが、ファンの音が結構するなと。頭の後ろで小さなファンが回ってる高めの回転する音。シューンとした音が結構目立ちます。ファンってね、大きくなれば、直径が大きくなると低い音でブーンと回って、直径が小さくなるとシューンってね、高い音になっていく傾向があります。で一応ね、回転数は3段階で切り替えができる。で自分夏でも寒がりな方なので、これ試しに使った以外は切っていました。逆に言うと、それぐらい効果的な装備ということになります。そうしましたら次、小さな長所短所7個目。ワイドで大きなディスプレイを活かしたバックモニター。広角と強角を切り替えて表示できます。大きいモニターのいいところ一つ忘れたので、付け加えます。それはバックモニターです。
リバース入れます。こういった時にね、ワイド横長にすごく広く映してくれます。で、そうね、今リアクロストラフィックアラートが機能してるのかな、これついていまして、で、中央部はそんなに歪んでないんですけれども、両サイドはね、広角になっていて、かなり歪んでいるのがわかると思います。この辺りがワイドな画面のいいところですよね。すごく広く映せる。で、さらにいいところ、ポンって一回押します。そうすると、ガッて広がって上下にね、中央部だけ切り取られたのかな、ごめんなさい、あんまり歪みが気にならない感じで映してくれます。もう一回戻してみましょうか。そうですね、この辺歪んだところが切り取られて、中央部が大きく映るんでしょうね。ここ黒い車が映っていますね。押します。こんな感じ。これね、すごく見やすいと思いました。お次は RAV4 でもガソリン車の上級グレードのみに装備されるベクタリング機能付き 4WD について。平たく言うと、後輪外側の駆動力を高めて曲がりやすくする機能。ここではこんな感じで効いてるよっていう映像だけ出します。強めにハンドル切っています。リアの左側が多めに回っていたのが映っていると思います。もう一回踏んでみますね。こんな感じです。乾燥灯システムその他、このあたり別動画で述べる予定です。そうしましたら次、豊富なドライブモードと 4WD 制御の切り替え。これね、スイッチの見栄えも良いので、これ見てください。でね、良いのはそれぞれにスイッチが用意されていて、どこへ切り替えるのもワンタッチです。実際は舗装路だと、使わない機能だとしても、多くのスイッチが並んで、高機能感とかね、4WD 感、立派さ。こうしたあたりがね、このスイッチの多くとか、綺麗に光るスイッチ、それからモニターで映るメインメーター、こういったあたりから味わえます。さあ、ここでちょっと夜間の内外装の映像を挟みたいので、その間に少し雑談をさせてください。これを収録している今、ちょうど参院選の前でして、いろんな先生方が演説をされていて、その様子が YouTube にも上がっています。で、それ見ていて思うのが、熱く語る人っていいよねと。やっぱりみんなね、必死になった時とか、本当に言いたいことがある時って熱くなるでしょ？喧嘩とかしてもそうだよね。そういったところあるので、必死にね、もう本当に本当にお願いしたいとか、本当に伝えたいことがある人って、やっぱり自然とね、熱くなっていっちゃうと思うんですよね。あとはね、やっぱりこう、自分の彼女とかだったら、すねてね、それで相手に伝えるなんてのもあって、でもそういう時だけ優しくなる男って、もう最低でしょって。わかったわかった、時間作るしさ、これ買ってあげるからさ、とかさ、今日ね、ちょっと朝まで一緒いるよとかさ、そういう時だけ優しくなる男とか、最低じゃないですか。そんなことも思いつつね、見ていました。ということで次行きます。では戻って、RAV4 の小さな長所短所10個目。センターのカップホルダーとアームレストについて。で、特徴はね、深い。すごく深さがあって。で、ドリンク置いてみてもね、こんな感じ、もうすごくね、安心感ある形で置けます。もう全然揺れだって知ったこっちゃないってところが、黒缶らしいですかね。もう全然で飛び出てくる心配ないですからね。もう車がこんなに揺れて、これがこんなになっても全然心配ないような感じ。このアームレストがね、これ2枚入ってるんですよね。助手席に乗っていただいた時に、これ多分置くと思うんですよ。これだけ幅があってね。で、2人で使った時に、この線までで遠慮してねってのがね、こうさりげなくというかね、なんとなく伝わってきて、さりげなくね、何も言わずに無意識にこの縫い目だけで、そのためのものだとしたらね、使う人のことを考えたようなね、気配りが、この縫い目で出てきてるのかな、ここに現れてるのかなと思います。そうしましたら、どうでもいいけれども、ちょっと気になるハザードスイッチの押し心地について。もう一点ね、本当にどうでもいいんですけれども、あちこちいい中でね、こういうとこの触り心地、回し心地ね、滑らかでいい中で、このハザードスイッチ。ハザードスイッチが、ちょっとね、このゴツタフ立派なRAV4に合ってないようなね、
すごくスイッチがね、浅くて硬いです。浅くて硬いということは力入れにくいし、節度感もないので、ちょっと押したかどうかわからない。なので、しっかり押せたかどうかが、このチッカチッカっていうね、ウィンカーの音を聞かないと分かりにくいというのは感じました。では次。はい、OK。液晶メーターは機能豊富ですが、その分、操作は少し難しいです。メモリー機能でパパッと切り替えできるものの、最も切り替えたい一眼式と二眼式の切り替えは階層に入ってなきゃいけない。あと、燃費系のリセットも一手間かかります。フル液晶のメーターについて、ここで特徴的なところは2つあります。まず使い方として、1、2、3と切り替えができます。メモリーしておいて切り替えができる。で、その上で、今一眼式のメーターになっています。ここで一眼式か二眼式か、これはメモリーされないんですね。なので、まず一眼式か二眼式かを選びます。ちょっとやってみますね。普通に OK ボタンを押して、この画面から表示設定。そしてメータータイプ。この状態で、まず一眼式か二眼式かを選びます。で、さっき出ていたこの両端のをね、これビチッとと呼びまして、で、メモリーでしておけるのはこの部分になります。この状態で、OK ボタン長押し。で、右左とカーソルが動きますので、下もあるんですけど、とりあえず右と左。今右にカーソル持ってきました。この状態で右側の切り替えができる。こんな感じ。で、左側で今燃費の表示になっています。で、ここで長押しをすると燃費系のリセットという形になります。あと付け加えますと、オートトリップに関しては、運転席右下にスイッチがあります。ここですね。これを使って切り替えるようになっています。で、あとね、燃費系のリセット。これがちょっとめんどくさくて、この状態でカーソルを左に持ってきて長押し。これでリセットになります。こんな感じで RAV4 の小さな長所短所を見てきて思うのが、人気車らしい使い勝手の良さ。取り上げませんでしたが、ラゲッジもひどいです。RAV4 ってトヨタの生産台数の中で1割を占めるとも聞いたこともあります。だからこそ気になったのが、リアドアのグリップ部分の位置。これね、かっこいいですけれども、かっこよければ良いのか。使いやすく全体的にまとまる中で、ここだけ浮いちゃっている気がしました。物選びって車に限らず違いがわかると楽しいです。こういうところに意識したら特徴が感じられる。ひいては買い物が楽しくなるよっていう発想は常に忘れないようにしていますので、ぜひ他の動画も見てみてください。いいねボタンをサクッと押して最後まで見たよって教えていただけますと嬉しいです。ではまた次の動画でお会いしましょう。間違いいっぱいの自動車選び、ヒラリー男爵でした。